こんにちは、ナオトです。本日も野外料理やっていこうと思うんですけども、本日作っていきますのは海鮮チラシ。なんで山に来て海鮮チラシと思う方もいるかもしれませんが、本日はですね、焚き火で具材を炙った炙り海鮮バラチラシを作っていこうと思います。で、本日は自分以外のね、お客さんの予約入ってないみたいなんで、久しぶりにかまどを使わせてもらってます。やっぱいいっすね、かまどは。で、まずは飯盒でご飯を炊いていきましょう。1合炊きます。すり切れ1杯で、飯盒のこの目盛りが2合、4合なんで、この間まで水を入れます。はい、水入りました。ではこの状態で30分ほど吸水します。で、次にすし酢を米1合分の量を作っていきます。まず米酢を 20ml、 大さじ1杯と小さじ1杯で 20ml ですね。で、砂糖大さじ1杯で、塩を小さじ1杯ですね。で、これをよく混ぜ合わせます。で、混ぜ合わせるんですけど、このね、塩と砂糖まず全部溶けきらないんですよ。なので、これを焚き火にかけて沸騰しないぐらいの温度で軽く温めつつ溶かしていきます。なので、こんなね、焚き火にかけられるクッカーのこのでっかいやつやってるんです。もっと小鍋があればよかったんですけどね。沸騰させちゃったらね、酢の酸味が全部飛んじゃいますんで、沸騰しない程度に温めながら溶かしていきます。うん、溶けましたね。これで OK です。はい、では給水が完了した飯盒を火にかけていきます。では、いい感じに水分も飛びましたんで、火から下ろして、このまま10分ほど蒸らします。はい、では蒸らしも完了しました。で、これからシャリと酢を合わせていくんですけども、ここはちょっとね、スピードが命だそうなので、ちょっと急ぎます。まずお米を、で、酢を全体に行き渡るようにかけます。そしたらこれを切るように混ぜていきます。こういう扇子やうちわで仰ぎながら、はい、こんな感じですね。最初ちょっと水っぽいかなと思いましたけど、混ぜ合わせてると水分飛ぶんでちょうどよくなりますね。で、蓋をしておきます。で、本日はこちらを使います。こういうお刺身セットですね。まあ、生ものなんでね、余らせたらもう食べられなくなっちゃうんで、こういう食べきれるぐらいのサイズのやつを使っていこうと思います。もうすでにね、字幕が出てますね。素晴らしい。まあ、エビ、これは蒸しエビですね。で、卵、これは甘エビ、サーモン、ブリ、これはマグロの赤身ですね。で、あとイカ、あとネギトロですね。これをサイコロ状にまずカットしていきます。まずマグロ、イカ、あ、ブリ、サーモン、蒸しエビ、甘エビもやっちゃいましょうか。卵、今日は近くに水場があるから洗うのが楽だぜ。で、こちらキュウリも切っていきます。こんぐらいでいいかな。はい、具材で揃いました。このキュウリとネギトロは後乗せに乗せます。あと、こちらの大葉もね。はい、では最後ですね、これ焚き火で炙ります。で、これをどうやって炙るのかって言いますと、これを使います。
こういうね、取っ手のついてるザルです。このザルの中に食材を入れていきます。そしてアルミホイルで蓋をします。はい、これで OK です。そしたらこれを炙っていきます。で、熱いので耐熱グローブしてやっていきます。あー、めっちゃ香ばしい匂いしてきた。火力足んねえから落ち葉入れたらやば。これだよ。はい、完成いたしました。こちら炙り海鮮バラチュアシでございます。はい、では早速いただきます。よし、じゃあまずは普通にね、いきましょう。まずは醤油でいただきます。うめえめっちゃ香ばしいですね。うん、さすが焚き火で炙っただけあってめちゃくちゃ香ばしくてうまい。エビとかイカいい味出してんな。これいい感じに酢飯に合いますね。で、このね、炙り海鮮バラチラシ、一つおすすめの食べ方があるんですよ。塩で食べる。いただきます。抜群。やっぱ炙った海鮮に塩って合うね。塩で食べると酢飯の味もよくわかるし、めちゃくちゃうまいな。では本日も一本いきましょう。では皆さん、本日もお疲れ様でした。乾杯。この具の一つ一つがつまみになる。はい、ごちそうさまでした。完食でございます。いや、マジうまかった。一気に食っちゃった。もっと作ればよかった。ちょっとこの大きさでね、米1合って少なかったかもしれないですね。なかなか山の中で海鮮チラシ食べるっていうのもおつなもんですね。まあ海鮮バーベキューってよくありますんで、そんなに海鮮使うのも珍しくはないんですけどね。やっぱこうチラシにするっていうのはね、そうそうないと思いますんで、もし大人数で野外で料理する時なんかはね、ここにいっぱいの炙り海鮮チラシを作って振る舞ったら結構評判良かったりするんじゃないでしょうか。ぜひね、機会があれば真似してみてください。では今回もご視聴ありがとうございました。また会いましょう。